隅田川との分岐点。写真右上の高速道路の下を流れている。縦川は東京都墨田区及び江東区を流れる人工河川。江戸城に向かって縦に流れることからこの名称となった旧中川と墨田川を東西に結ぶ運河である。全区間で上空を首都高速7号小松川線に覆われる状態になっているが、水面よりかなり高い位置に効果があるので、 日差しが全くないというわけではない。西側の隅田川との合流域には、首都高速7号線と6号線が合流する、両国ジャンクションがある。干潮時は、水深が1メートル近くとなり、かなり浅い。途中、大横川との交点から、東は横実験川交点を除いて、ほぼ全区間が暗挙となっており、隅田区側は、立川浸水公園、江東区側は、 立川河川敷公園として整備されている。グラウンドゴルフ場、テニスコート、ゲートボール場などの施設があり、付近の住民の憩いの場となっている。流域に立川という地名があるが、これは東洋漢字に立の字がなかったためである。立川は1659年に寄港された運河で、日本橋横山町と坂西の二つの地点にのろしを上げて、 それを目印に改作された。すぐ北側を千葉街道が並行していたこともあり、かつては、同じ川と共に隅田川と中川を結ぶ直線航路として利用され、物資の輸送は元より、成田山、香取、鹿島神宮への3経路としても親しまれた。縦川の改作後すぐ、隅田川に近い方から順に1の橋から6の橋まで、単純に番号を振った橋が架けられた。 これらの橋は、通称として、一つ目橋、二つ目橋などとも呼ばれ、三つ目橋、四つ目橋を渡る通りは後にその名を取って、三つ目通り、四つ目通りと名付けられた。なお、二の橋、五の橋を渡る通りは現在それぞれを澄通り、明治通りと名付けられている。和ず橋は江光院の南西に現存し、この橋を通る道路は、墨田区、江東区によって、 一の橋通りと名付けられている。また、かつては、新六の橋の東側に、六の橋もあったが、前後の区間が完全に暗渠となったため、現在は、橋ではなく、単なる道路として扱われている。暗渠区間の橋の一部は、現在は撤去され、道路として整備されているものもある。縦川水門隅田川合流台、横川合流横実験川合流球。 中川合流、ありがとうございます。